はい、お待たせいたしました。ノーバディの皆さんでございますね。わざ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 150回ということでわざわざ出ていただいて、やっぱこういうね、義理人情に熱いバンド僕が大好きで、だからやりたい時だけ来て勝手に帰るバンドも僕は相手しません。やめよう、そういう、なんか酔っ払って、今日は酔ってない飲みすぎんだよ、お前今日え頼むよ。ノーバディの皆さんがですね、もうデカ町内会全体もう15年ぐらいで、こんな方が、ね、もう5、6年は経つね、5、6年はね、そうか、そうか、そうか、おいで、みんなおじさんがということで、あと1ヶ月のしないうち、宇都宮海岸、これで、宇都宮でできなくなってですね、これが、去年、宇都宮で、宇都宮でズボンなくしたり、裸で歩いてるやつがいるんでね、おととし、ついにできなくなっちゃって、宇都宮で。宇都宮で風紀を乱すやつがいるんで。これで、宇都宮から逃れて、すぐ隣の三浜海岸ってとこにありますけど、宇都宮から車で5分ぐらいの、近く、隣の海岸。あ、山が、すぐ裏山だから、あんまり人通りがないから。どこでもパンツになってる。はい、ということで、宇都宮 のご案内をまた後ほどしますので、じゃあ、せっかくですので、じゃあ、ノーバディの皆さん、よろしくお願いします。Thank you.
音がでかい、のぼりうるさい、のぼりうるさいですね。まあ、そのうち耳慣れますよ。鼓膜を破って書いてください。鼓膜を破ってね、まあ、ちょっとしかね、短い時間ではありますけど、爆音でやります。よろしくお願いします。我慢して聞いてください。日曜日にすごい若いお友達ができまして、ね、おじいちゃんとね、おじいちゃんとね、本当にね、うん、ね、うん、で、その方のぜひぜひのリクエストで、はい。あ、そうなの？じゃあ一緒に歌う。私より上手いかもかね。あ、そうなんだ。愛知県緑区有松からお越しの陽介くんのリクエストにお返しします。
Thank you.
陽介くんどうでしたか。せっかくのバーができたと思ったのに。もう還暦すぎましたから。じゃあ、早めので、ね、あっという間にラストの曲ですね。また来月、そうですね、はい、次の時はよろしくお願いします。お願いします。はい、そうですね、楽しみですね。ね。もう、そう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 。もう下地準備してますから。はい。はい。じゃあ最後の曲いきます。学園天国。若い友達ができてよかったよね。若いエキスをね。